もう一点、アイキャッチ画像の入れ方を解説します。アイキャッチ画像というのは、この編集画面のここにあるものです。これは何をするものかというと、ホームページを見ていただいたときに、トピックスのところには、記事の、ヘッドラインの上に画像が入っています。で、この画像のことをアイキャッチ画像と言います。これが入っていると、目を引くので中を読んでもらいやすくなると思います。でどうするかですけども、今回の場合、プレスリリースの方に写真が入ってましたので、それを1枚流用することにします。まず、プレスリリースのページですね。ここへ行って、でこの画像のうち、まあ、いろいろ綺麗なんですけども、一番はっきりしている絵として、これを選ぶことにします。これを、Windows の場合だと右クリックかなと思いますけども、この画像を保存します。それから編集画面に戻りまして、でこのアイキャッチ画像を設定を押します。でそうすると、ファイルを選べって言ってきますから、これでファイルを選択をして、さっきダウンロードしたファイルを探します。あるかな、これですね。これを選びます。はい、選びました。で、そうするとアップロードされて、ここのリストに表示されます。そしたらこのまま、これほぼ正方形ですから、もうこのままそのまま使えます。これですね、アイキャッチ画像を設定をします。で、そうするとここにアイキャッチ画像が表示されます。で、この状態で、一度どうなるのか見てみたいので、プレビューを押します。あ、プレビューを押してもダメか。公開をもうしてしまいましょう。じゃあ公開します。はい、公開しました。はい。で、そうするとトップページへ行って、で、今まあ、まだ出てなかったんですけど、今公開しましたのでリロードします。そうすると、アイキャッチの入った新しい記事が掲載されました。